こちらの時間で朝の8時半過ぎですが、すごいことになってきました。風も雨も、すごいことになってきました。今しがた、Wi-Fi が切れました。多分携帯とかがもう通じなくなってると思います。すごいこと、もう、中に入らないと、すごい状態です。すごい状態です。